ゃあ飛び込みで出らしたんで近いとこだろうな、はい、じゃあそれではセルティを始めたいと思います。セルティさん準備大丈夫ですか。はい、じゃあもう皆さん戻ってきてますね。はい、はい、じゃあ、斉藤さんよろしくお願いします。はい、はい、私はですね、本職は金属加工の営業マンなんですね。なんでこんなやつがここにいるんだって思ったと思うんですけども、私が作りたかったもの、もう実は先ほどビデオを見てしまいましたけども、自走ロボットです。作りたかったんですよ、自走ロボット。でもね、そんな簡単に作れないですよ、このご時世ってところで始まりました。はい、まあ、私のやってる金属加工、まあ、半導体の製造装置とかですね、まあ、車の部品作ったりとかやってます。あの量産じゃなくて試作品なんで、すっげえうるせえもんばっかやってます。で、今年の、去年ですね、春先にジェットソンなの出ましたと。でジェットボット、これいいよね、絶対作りたいよね、思いました。で、まずはですね、まあ、それを作る前にジェットソンなののケースってまだなかったんですよ、当時は。だったので作りました。それ前回、5月ですか、去年のね、ここで出させてもらいました。で、やりました。まあ、これ試作なんで、まあ、1個目作りまして、まあ、こんな感じでできて発表させてもらいました。まあ、今だとですね、ナダデイさんのケース、まあ、これ一番おすすめなんですけども、があります。ちなみにラズパイのケース今度出ますけど、これはやっぱりおすすめなんですね。まあ、もっと安いのいっぱいありますんで、まあ、目の肥えてる皆さんだったら多分こう違うと思うんですけども、というのがあります。でですね、まあ、私ロットソンっていう、なんだジェットソンなのにロスが入ってるんですね。ロスって何って話なんです。ロボット OS っていうんですね。あんまり皆さん知らないと思うんですけども、まあ、ちょっとジェットソンなののおかげでロスが少し、まあ、時期的なものはあるんでしょうけども、動きましたと。で、まあ、合造でロットソンという名前をさせてもらいました。まあ、ジェットボットがね、ジェットソンなのにボットでジェットボットなんで、まあいいだろうって感じですね。で、まあ、これ何ができるのかって言いますと、もともとのジェットボットをこういう形で、まあ、板金のケースにしましたと。そうすると 3D プリンター使わないでももう作れますよと。でここまでやって、あとは勝手に何かできるよねってところまでできないんですね。なんでかっていうと、これ単体でジェットボットだったらば今3万円ぐらいで売ってるようなキットでいいとか思うんですよ。でそれじゃ我慢できない人たちがいるわけですね。その人たちに提供したいものとして作ったもの。じゃあ何ができるのかって言いますと、先ほどのロス、ロボット OS が入ります。じゃあロボット OS のために何ができるのかっていうと、頭についているものは何か、ライダーって言いまして、水平方向のセンサーです。さらに、ここについてのインテルのリアルセンスですね。これ震度計でして、深さが取れるわけですよ。この結果、周りの状況を勝手に地図を作って、勝手に走り回れるものができるんですね。ここまでできちゃうんです。で、こういったものを作りましたと。で、この形になりました。ああ、すごいな。じゃあ、俺もやってみようって思う形いますよね。だからやってほしいんです。ただ、あくまでも私が作ってるものはベースです。で、これを生かすも殺すも皆さんしたいんです。そのためのベースはうちは用意できます。でも、その後何をするのかは皆さんなんですね。先ほどもありました。ジェットソンなのを使って何ができるんですか？何するんですか？それはもう皆さんしたいなんですよ。でも、そのために、いやーこれじゃ何もできませんって言うんではなくて、その土台だけはご用意できます。その後皆さんができるようなその環境を作ることが多分少し位置がずれてる人たちの仕事なんじゃないかと思って、僕はここでやっております。以上、僕の発表でした。もうありがとうございます。それ売ってるんですか？欲しい方には3万円ぐらいで売れます。ただケースですよ、ケース、板金だけですよ、この、はいはい、全部込めて10万円クラスなんで、正直な話します。普通の方はいらないと思います。ただ、学校とか法人さんとか含めて本当にロスのパッケージ組もうとすると10万とかするんですね。おうおうおう。なので、はい、そこから見ると10万円って実は意外と安かったりするんですよ。うんうん。で、さらに弊社金属加工ですから、この板金のケースも私が設計してますけども、そういうことでやりたい方たちがいらっしゃった時にカスタマイズも受けられますし、
まあ、そういう方向で何かやりたい人たちの足がかりになれればいいなと思っているので、あまり売ることよりも興味を持ってもらえば最高です。はい、中身さんありがとうございます。はい、お話お願いします。はい、おはさん、はい、はい、モードを有効にします。なんでそっちに入れてるの？あ、そっちに。とっても見えない。どっちに入れます？全然そっちの画面に見えないです。はい、よろしくお願いします。はい、ブロダビズ株式会社の大橋と申します。まあ、前回第1回の時も登壇をさせていただきまして、まあ、前回はあの産業向けのものを喋ったんですけれども、今回あのちょっと何か喋ってよと言われたのは実は12月の半ばでして、私それからあのジェットソンなのを買いまして、ちょっとディープストリームを触ってみたというお話の、ちょっと軽めのお話になります。プロフィールとしましては、もともと通信キャリア、あのソフトバンクの前身のボーダフォンの方におりまして、で、まあ、そのあたりから、インフラをやったりとか、またその次にヤフーに行ってアプリケーションをやったりとかしまして、まあ、紆余曲折あって今なぜか AI をやっているという感じです。で、まあ、早速なんですけども、ディープストリームってお使いになられたことある方どのくらいいらっしゃいますか？結構少なめですね。よくあの NVIDIA さんのプレゼンテーションでディープストリーム出てくると思うんですけど、どんなものかと言いますと、まあ、ビデオ解析向けのライブラリーですと。で、ベースが GStreamer というものになります。で、GStreamer というのがあのマルチメディア向けの、ストリーミングフレームワークになってまして、まあ、この中のエレメントがいろんな形で提供されています。一般的にあの映像解析をやろうとすると OpenCV を通して、ちょっとこれ図が悪いんですけども、 OpenCV でフレームごとに分割をしたものを、まあ、TensorFlow なり YOLO なりっていうところで解析をして、また OpenCV の方で、画像出力をしたりファイルに出力をしたりというような、やり方をすると思います。で、じゃあなんでディープストリームなのか、 OpenCV って何がダメなんだっけっていうところをちょっと触れていきたいなと思うんですけども、OpenCV は時間の概念があまりないんですね。フレームごとに分解した画像を使って解析をするので、まあ、いつの映像を処理しているのかっていうところの概念がありませんと。で、あとは CPU リソース、意外とこれ食うなというイメージを持ってまして、詳しく調べたわけではないんですけれども、
まあ、JetSon デバイスにおいて CPU 結構非力なので、まあ、そのあたりのロスが大きいのかなと思っています。で、まあ、早速あのディープストリーム SDK というものを使って、まあ、あの超入門の本の方にもヨロの紹介とかディープストリームの紹介軽くはあったんですけれども、ディープストリームを使ってヨロを動かしてみました。で、まあ、ディープストリーム SDK を入れるとあのヨロのサンプル入ってくるんですけれども、そのまま起動をするとあの中にあるデモ画像をそのまま解析するような形になるので、そこをちょっとカメラを使うように書き換えて今日お持ちしています。で、実際に動かしたところというのがこれデモ映像になるんですけれども、ちょっと小さいですかね。まず普通にビルドしたヨロを動かしてみます。そうするとまあこんな感じでヨロ V3 タイニーというモデルで動かしてますけれども、結構いらない枠がいっぱい出ちゃったりとか、まあ、フレームレート早いは早いんですけれども、ちょっとカクカクしたような状態になります。だいたい 13fps 前後という感じでした。対してディープストリーム版のヨロはどうかというと、TensorRT にネットワークの最適化なんかがされるというのが、まあ、いい方向に働いてるなと思ったのが、余計な枠あんまり出てないんですよね。ちゃんと検出をしていて、まあ、余計な枠も出ず、FPS としてはちょっとこれ見えてないですけど、24fps ぐらい出てます。ということで、まあ、1ヶ月なかったので、とりあえず夜を動かしてみましたというところが、今日の発表になります。実際に、カメラと、ナノを持ってきて動くようにしてますので、変換のところが時間かかるんですけれども、動くところをお見せできればと思います。もうちょっと早いといいんですけどね。今日の発表された記事って公開されます？はい、いいですよ。とっても入門編ですけど大丈夫です。あ、はい、ありがとうございます。はい。じゃあコンパスのページで、はい。こういう感じでちょっとウェブ株なのであんまり精度良くないですけども。暗いのもあるし、近いのもあるし、奥が来ないですね。パーソン開いた方がいい。ああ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 。後ろが白いですね。この体勢がする。あ、そっか。これで、ここで。はい、わかりました。
あとはちょっといろいろ自分でも、そうですね、どうやったかっていうのは公開しますので、あの、はい、各自お試しいただければと思います。ありがとうございます。はい、どうも小林さん、ありがとうございます。ハンドル名でやっています。ツイッターアカウントはこちらになっています。で、まあ、ちょっと本音飛ばします。まあ、多分本にもロスって書いてあったんで、今日出てるロボット OS、 ロボットを動かすやつです。で、まあ、いっぱい世の中で出てて、まあ、この辺出てるロボットいっぱい動きますと、まあ、ただみんなやっぱり高いんですね。何十万、まあ、自分でやるよくやるのはこのルンバ、はい、これ3万円から始められて、これはあのジェットスです、 すみません、ジェットスじゃなくてドラゴンボードってやつやったんですけど、それなんで動かしていますというのができます。で、今日やるのはそのロス2というのが今出てて、ロスの次世代バージョンというのが出ています。で、まあ、今回の変わり目でいろいろ特徴はあるんですけど、まあ、よくなっているということなんですけど、まあ、今回ちょっとポイントになるのは組み込み、ここで組み込みエンジニアさんってどれぐらい、半分ぐらいですね、はい、その際で朗報で、まあ、組み込み対応してますということで出てきたのが、ネサスさんから、ジャルローズというマイコンボードですね。こういったラジナさんがね、オレンジの、あ、オレンジじゃない、ローズピンクのが出ています。で、まあ、こいつを使って、ロス2をお話しできるという話になってます。で、それ以外にも、ちょっと、サーボモーター、コマンドサーボっていうので、シリアル14かそういう、通信に対応しているものだとか、まあ、モーター使うとモーターの電源って普通別に取るんですけど、この人を外部入力を入れてあげるとマイコン供給もしてくれるので、もうそのままサーボサシャ使えますよと、まあ、言っちゃうとこっちですね、こんな風に、まあ、この3のサーボなんですけども、3つつないでこんなちょっと手っぽいものが作れます。で、これだと大体1万円コースですね、になります。で、まあ、本田さんの標準のこれだと、まあ、ちょっと10万円コースになっちゃうんですけど、まあ、最近あるのはこの、実はこいつもICS サーボ使ってるんで、こいつの制御もやろうと思ったらできますと。で、ちょっとそういう意味で今回のジェットソンで言うと、いいのはやっぱり、ロス2のイントロがすごく簡単です。まあ、インストールするのはこれだけ打てばおしまい。ちょっとダウンロードする時間かかるんですけど、これだけでロス2入っちゃいますと。で、よく出るのはラズパイできないのかと。実は残念ながらラズパイってラズビアになったんで、ラズパイ4になっても、実はラズビアンってまだ ARM 32ビット版なんですね。で、ロスは64ビット版の ARM のパッケージしかないので、これ、Ubuntu Mate とか入れなきゃいけないで、もう JITSON なの持ってきたらこれでおしまいっていうので、ロスやるなら JITSON いいですと。まあ、今日 JITSON 絡みとこれだけなんですけども。で、これで何したかっていうと、ちょっとすみません、今日動かすのにできなかったんですけど、こういう Zoom っていう、まあ、1万円ぐらいのローバーがありますと。これに、ローズって乗せて、乗せてあげますと。そうすると、その上に、ジェットソンなのにロス2の環境が乗るの で、ロス2乗っちゃうといろいろ便利なツールがあって、こういうジョイパッドですね、ジョイパッドの、対応がしてるんで、まあ、これ、こいつから受けたの、まあ、こういうロスのノードがあるんですけど、この人がグニョグニョグニョっとして、ローズの方にもうジョイパッドのメッセージを送ってくれますと。で、それをすると、もうすぐに使えますと。で、まあ、まあ、何やってるかっていうと、こういうメッセージで送っています。まあ、送ってるのは、こういう XYZ のどっちに進むかっていうのと、回転ですね、この値を渡すんで、これを受け取って、Zoom でモーターをウィーンってやってしてあげれば、もう作るのはそこだけでいいと。あとは持ってくればいいっていうのが、まあ、いいところです。ということで、一応ここまで、まあ、じゃあやってみたいなと思ったら、一応クイタ書いたので、こちらの方を見ていただければと思っています。あと、細かい内容は実は技術書店の方で今、土日誌作ろうとしているので、そちらの方に合わせて出すので、ぜひ興味ある方は、こちらに来ていただければなと思います。
はい、すみません、ロー、ジェットソンショップが薄いかもしれないですけども、ジェットソンとローズ使えばロス2がお安く始められると、まあ、そういうお話でした。はい、以上です。はい、では、以上ですね、今日のこう、プログラムが終わったので、最後、こちらの5冊ですね、はい、じゃんけんでやる、誰じゃんけん、寺田さんじゃんけん、あ、じゃあ、はい、じゃあ私の方でさせていただきますので、私とじゃんけんしていただいて、勝った方、負けた方は座ってください、勝った方が立ち残るっていう感じにしたいと思います。じゃあ、これじゃんけん大会参加する人は立ってください、はい、持ってても大丈夫ですよ、はい、じゃあいきますよ最初はグーじゃんけんぽいチョキです。チョキチョキ、勝った人だけ残ってください。はい、勝った人だけ、アイコは座ってください。はい、はい、今何人、はい、あ、じゃあ、もう一回いきますよ、はい、最初はグーじゃんけんぽい。まだ負けた方座らないでください。負けた方、座らないでください。今残ってた方は。はい。じゃあ、勝った人何人います ?1、2、3、4、5、6。あ、じゃあ、勝った人前に出てきてください。あ、負けた方座ってください。はい、はい。じゃあ、何ですか、はい。はい。1、2、3、4、5、6、ちょうど1人ですね。はい、じゃあ、あれ、皆さん、裏表って知ってます？多分地方に、数が、あ、例えば、あ、じゃあ、じゃあ、普通にじゃんけんしましょう。じゃあ、普通にじゃんけんして、はい、はい、敗者を決めてください。はい、じゃあ、じゃんけんぽい。あいこでしょ、あいこでしょ、あ、まだですね、あいこでしょ、おお、じゃあまず、はい、勝ち2人が決定で、はい、じゃあ、はい、負けた方、じゃあその中で、はい、あと各自じゃんけんしてください。じゃあ、じゃあ、そっと、はい、じゃあ、はい、自腹で勝ってますけども、勝ちました。ありがとうございます。じゃあ、僕のところに勝ってください。フラッと、初めて、ジェットソン全然知らないで来たんですけど、もらえて嬉しいです。はい、じゃあどうも、おめでとうございます。はい、じゃあ、ありがとうございます。2冊目ですけど、はい、持って帰ります。有効に使ってください。よろしくお願いします。はい、Kindle 版しか持ってなかった紙をいただきます。よかったです。はい、よろしくお願いします。私も2冊目なんで、ちょっと会社の誰かに、はい、あ、ありがとうございます。広めてください。はい、じゃあ、最後に負けちゃった方は残念でしたが、はい、皆さん、今日はどうも、ありがとうございました。